ほのかちゃん、お茶どうぞ。あ、ありがとう、小鳥ちゃん。ほのかちゃん、元気ないね。え？そんなことないよ。私もいろいろ考えてるんだよ。行動ライブ、どんなアドバイスすれば最高に盛り上げられるかな、とか。いろいろ考えてるもん。出られないなりに。やっぱり寂しいね。うん。当たり前じゃない！みんなで練習もたくさんして、これからって時に！しかし、私たちが歌うとあの妖怪たちが出てくるとなれば話は別です。町の人たちを危険にさらすわけにもいきませんし、仕方ありません。仕方ないって何よ！ニコちゃん、納得いってないのはみんな同じよ。みんなで話し合ったじゃない。町の人たちには練習に集中してもらって、私たちは設営とかで協力しようって。そうだよ。まさか練習に使ってたあの小さなスピーカーで伴奏を流すわけにもいかないやろ。機材もやけど、ちゃんとしたステージを用意する必要があるやん。その段取りとかもうちたちがやらないと。町の人たちもどんな準備をすればいいか見当もつかないって言ってたし。あの妖怪がなんとかなるまで合同ライブを伸ばすって選択肢はないの？それもいつまでかかるかわからないし。それに町を出た人たちが帰ってきて、みんなが盛り上がってる今やらないとライブも成功しない気がするにゃ。ニコ、どこへ行くの？外の空気吸ってくる。分かってるわよ。みんなを危険な目に遭わせるわけにはいかないってことくらい。だけど、あんな妖怪に邪魔されて諦めるくらいなら、私は。私は矢沢ニコ、スクールアイドルグループミューズのリーダー候補にも上がった人よ。本当にニコちゃん？ねえ、あれ見せて。あれって、あれ仕方ないわね。本当にニコ
だね。仕方ないわね。少しだけ見せてあげる。